いらっしゃいませ。サンロード優秀店八幡さん、店長の花園です。いつもご来店いただきまして誠にありがとうございます。本日9月6日はですね、ここサンロード七位店にてお客様感謝で開催いたしますけども、ただいま台風10号が近づいてきておりますよね。その台風10号の影響を受けまして、本日は午後3時にて閉店させていただきます。まだこの台風ですけども、昼前ぐらいからですね、風が強くなる予想となっておりますので、本日お買い物にご来店されるお客様はですね、もう午前中のできるだけ早めの時間帯にですね、ご来店いただければと思います。そこでですね、台風が近づいてきております。水などですね、お買い求めのお客様も多いかと思いますけれども、サンロードシティ店におきまして、水はですね、ちょっとかなり少なくなっております。本日もですね、若干入荷いたしておりますけれどもですね、もう数が本当少なくなっておりますので、もう売り切れがですね、予想されます。またですね、500ミリのペットボトル、こちらでしたらですね、このエビア1ケース1680円でご準備いたしておりますよ。はい。その他にもですね、非常食といいましてやっぱりカップ麺ですね。カップ麺もですね、まだ若干残っております。まだこれらのカップ麺ですね、フライ麺となっておりますので、お湯だけじゃなくてですね、水でもお戻しいただけますよ。ただですね、お湯の場合3分のカップ麺ですと、水の場合はですね30分ですね、入れてつけていただきますと、こっちまた美味しくお召し上がりいただけますよ。ただですね、豚骨ラーメンだけですね、ちょっと水では合わないからですね、カップヌードルですと醤油やあとカレーも意外といけますね。あとシーフードもですね、水で美味しくお召し上がりいただけますよ。ただ時間はですね、3分じゃなくて30分つけていただければと思いますよ。またパンコーナーにおきましては、本日もですね、パン結構いろいろと入荷いたしております。はい。ただですね、パンの方もですね、早めに売り切れることが予想されますので、早めのご来店おすすめいたしますよ。はい。本当ですね、水や非常食関係ですね、残り少なくなってきておりますので、本日お買い求めの予定のお客様はですね、早めにご来店いただきましてお買い求めいただければと思います。それでもですね、ちょっと売り切れるかもしれませんけども、その場合はですね、ご容赦いただければと思います。また2リットルペットボトルの水に関しましては、ファミリーマートでもですね、だいたい100円ぐらいで販売いたしております。ファミリーマートの方でもですね、売り切れたりするかもしれませんので、その辺はですね、ご容赦いただければと思います。ということで、本日9月6日ここサンロードシティ店におきまして、お客様感謝で開催いたしますよ。店内ですね、お買い得商品いろいろとご準備いたしておりますけれども、本日9月6日は台風10号の接近に伴いまして、午後3時にて閉店させていただきます。その点はですね、ご了承いただければと思います。また本日ご来店される際にはですね、午前中も早めにですね、ご来店されることをお勧めいたしますよ。それではご来店お待ちいたしております。